俺の代わりにサンタモニカ広告祭の審査員をやってほしい。いや無理ですよ。世界一の CM を決める広告祭。替え玉で行くことになった落ちこぼれ広告マン。英語あんまりできないですよ。これが英語のレッスンですか？お前これ着て審査会出ろ。ラムちゃんで1週間だけ偽装の奥さんやってくれないかな。絶対嫌。あの CM 入賞させないと君はクビですから。無茶ですよあんな CM。ああいう色仕掛けは許せない。Hey, Carlos. 世界中のクセ者たちと繰り広げるグランプリ争奪戦が今幕を開ける。自分の作った CM に賞を取らせる戦争。何としても賞を取るんだ。会社クビになっちゃうんだよあんた。俺でも審査員なんだ。それじゃ私の行動は何？大きなお世話ってわけ？バッカみたい。みんなギルの言いなりよ。最高だと思ったものを選ぶべきなんだよ。あんたの奥さんなんだからね。何が何でも入賞させるわよ。超豪華キャストで送る新感覚エンターテイメント。果たしてグランプリの栄冠は誰の手に？僕らは審査されてるんだ。ジャッジ。このエロガッパ。エロカッパ。